はい、こんにちは。カーゴル TV のジュンです。スマホ守るくん、普通はスマホの画面とか車だとよく内装のピアノブラックのところを塗ったりすると思うんですが、今回ここドアカップの内側ですかね、ここに施工してみたいと思います。ここと4箇所ですね。納車時に1回施工しているんですけど、爪でよく引っかき傷ができちゃうんで、それがもしかして防止できるのかなと思って施工してみました。特にこれを塗ったからといっておかしく塗装がおかしくなってるっていうことはなさそうですね。今のところ傷も見当たらないんで、効果があるのかどうかわかんないですけど、まあ、少し時間が経過したんで改めて塗ってみたいと思います。内側だけ塗るようにしてます。感じですかね。で、10分間放置して、で、その後は付属のこっちの吹き上げ用クロスで強くこすって、まんべんなく伸ばすというやり方だそうです。で、効果を効果的にするためには本当は3、4回繰り返すといいそうです。じゃあ他の場所もやっていきます。はい、今施工終わりました。ここもやりました。こことこの内っかのドアカップの内っかですね、こういうところ、これすごいツルッツルです。ツルッツルのスベスベになってますね、ここと比べるとこっちのがさらにツルツル。はい、これ僕はちょっと試しにやって、塗装面とか特に影響ないと思いますが、もしやる場合は自己責任ということでお願いします。はい、でも傷つかない、つきにくくなるのかなと思いますので、施工の